おにぎりシミュレーターをプレイするビビはこれビビじゃないからビビであってビビじゃないのこれわかる？もうこれ天使やからおにぎり屋さんのなあおにぎり屋さんの天使なのこれビビじゃないなあまあ忙しい忙しい言ってられへんやろお前こんなマスクしてますってマスクしてるお米に向かってマスクしてるからしゃあないやんこんなマスクしてるからと無罪を主張した。